ここで注意が必要なのが土の中にいる害虫です。厄介な害虫になってきます。こいつらを一網打尽にできる薬があります。それがこちら。どうも、母ちゃんです。ということで、今日は土壌中の害虫4種類について説明していこうかと思います。後半にはその害虫にも効く薬を紹介するので、ぜひ最後までご覧ください。で、これからの季節は春夏野菜の時期になってきます。まあ、枝豆、トウモロコシ、トマトなど、いろいろな野菜を育てていくと思いますが、ここで注意が必要なのが土の中にいる害虫です。今日はその野菜に悪さをする害虫を紹介していきます。それでは、行ってみましょう。チャンネル登録7月までに1万人目指しているので、まだしていない方はぜひチャンネル登録お願いします。はい、1種類目がコガネムシです。でこちらがコガネムシの幼虫になっています。このコガネムシの幼虫はカブトムシの幼虫にとても似ています。苗を定植したり種まきをして大きく育つタイミングで根っこが張ってくると思います。この根っこが生えた時にコガネムシの幼虫が根っこを食べてしまいます。このコガネムシの幼虫に根っこを食べられてしまうと野菜がうまく栄養を吸収できなくなります。なので皆さんが土作りをして作っておいた肥料などが吸えなくなってしまいます。このコガネムシ、カブトムシの幼虫に似てて育てたくなると思うんですけど、厄介な害虫になってきます。2種類目がネキリムシです。特に幼虫に注意してください。幼虫はこんな感じで芋虫みたいな形をしています。この芋虫みたいなやつがとても厄介です。ネキリムシの特徴として日中の太陽の光が出ている時は活動しないんですけど、日が沈んで夜になると活動を開始します。ネキリムシっていう名前は根っこを食べてしまうと思うんですけど、根っこより茎を食べるっていう方が合ってます。朝畑に来た時にポキッと茎の部分が折れてたりします。これはネキリムシにやられた証拠なので、こんな感じになっていたら折れた野菜のすぐ下を掘ってネキリムシがいないか探してみてください。大体は折れた場所の下に潜んでいるので、見つけたら捕殺しましょう。3種類目がキスジのミノハムシです。この虫は小松菜、チンゲンサイ、アブラナ科の野菜の葉っぱをかじります。そうすると綺麗になっていた葉っぱがこのようにボツボツとしてきます。なのでこのキスジのミノハムシは成虫だと野菜の葉っぱを食べて、幼虫は野菜の根っこを食べて成長するので非常に厄介な害虫です。最後4種類目が種バエです。名前の通りで野菜の種を食べてしまいます。で春野菜、せっかく種をまいたのに発芽しないよっていう方がいると思うんですけど、そのような場合はこの種バエにやられてしまった可能性が非常に高いです。土が悪かったのかだったり種が悪かったのかなって考える方もいるかもしれませんが、この売られてる種でそんなに発芽しないことはないので、犯人はこいつだと思ってください。今紹介した4種類の害虫のコガネムシ、ネキリムシ、キスジのミノハムシ、タネバエのこの4種類、こいつらを一網打尽にできる薬があります。それがこちら、ダイアジノン流剤です。この薬剤は土の中の害虫をやっつけることができます。でこれの他にオルトランっていうものもあるんですけど、そちらは土壌の中っていうよりかは作物の上の部分に効くっていう感じなので、そちらを使うんだったらこちらのダイアジノンを使うようにしてください。でオルトランは主に蝶目の害虫に効きます。アオムシだったりコナガには効くので、そのような害虫が出てきた時はそちらのオルトランを使ってみましょう。この農薬は野菜が根っこから吸収しないので、農薬に抵抗がある方でもすごい使いやすいものとなっています。これを見ていただくと、今から育てる豆類、枝豆とか玉ねぎなんかにも効きますね。でキュウリ、トウモロコシ、イチゴなどいろいろなものに効いてくると思います。こんな感じでいろいろと書いています。豆類、種バエだったら塩グラム4で、ハシュジで使用回数が1回で、使用方法なども書いています。で他にはキュウリ、ケラーテ、ネキリムシとかコガネムシ、種バエなんかは使用量が4から6、ハシュジで2回など、このようにいろいろ注意が書かれているので初心者の方でも分かりやすいと思います。ダイアジノンは定食前に撒いて軽く土と混ぜて使うようにしてください。まあ、この土の中にいる害虫対策は苗を植え付ける前や種を撒く前などにしっかりと行わないと対策するのが難しくなってきます。なので後から対策するっていうよりかは元気に野菜が育っていく環境を事前に作ることが大切になってきます。なのでこの
ダイアジノ、これを使って害虫対策をしていきましょう。はい、今回も最後まで見ていただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。